こんにちは、りょうこばあばです。今回はですね、このパフェを使ってペンケースを作ろうかなと思ってるんですよね。でペンケースでも筒状になっているのを作りたいと思って、今こんな感じで円を編んでるんですけど、何段かな、 1234567段、円を7段編んで今この状態にしてるんですけど、ここから立ち上がって筒状にしていこうかなと思ってるんですけどね。それで途中でね、ファスナーをつけたいので、何段か立ち上がって何段か円に編むんですけど、途中からファスナーをつけるので、こんな感じでね、ファスナーをつけていくので、ファスナーの部分を開けますよね。だから何段かは筒状で円で編むんですけど、後から往復編みていうの、往復編みていうのかな、それでファスナーをつける部分をね開けて、そうですね、出来上がりがだいたい17センチぐらいを考えているんですよね。でちょっとまだ自分でもどういう風に、ね、なるかちょっとわからないんですけど、模様はね、ちょっと試しに編んでたんですよ。模様は、かぎ針はですね、5号針で編んでいます。かぎ針が4号から6号と書いてあるんですよね。それで一応ちょっと5号針で今編んでるんですけど、模様をね、で円、7段の円を編みますよね。そしたら玉編み、中長の玉編みをするんですけど、1、2、引き抜いて1目鎖編みをして、また同じところに3回針に中長の未完成を作って引き抜いて、で1目置きに中長を編みます。でまた1目置きにさっきみたいな玉編みみたいなのを同じところに、こんな感じ、ハート模様みたいにね、玉編みするんですけど、そしたらまた1目置きに中長、これの繰り返しなんですよね。で1目開けて次の目に引き抜いて鎖1目して、また同じところに玉編みをします。そしてまた1目置きに中長、こんな感じで一周していきますね。今ですね、模様の1段目を、最初の目にハート模様みたいに作って、1目置きに中長を編んで、また1目飛ばしてハート模様を一目飛ばして中長、交互にね一目飛ばしながら編んできたんですけど、最後がですね、目数の関係で今模様をハート模様みたいに作ったところの次一つ飛ばして中長編むんですけど、一目足らないんですよね、最後が。だからもう最後はね、ここはもう普通に隣の目に中長を編んで、最初の目に、最初作った目に閉じて、でまたここから編み始めが隣のこのハート模様のところの真ん中に
引き抜いて、ここからまた模様をねずっとしていくんですけど、次の段からはこの模様をしますよね。1、2、3、最初の立ち上がりと2回の中長の未完成をいっぺんに引き抜いて鎖編みを1目しますよね。そしたらまた同じところに先ほどみたいに3回針にかけて引き抜きますよね。そしたら次はですね、中長ですよね。そしたらこの中長を表引き上げ編みの中長にするんですよね。でまた同じように抜いて鎖を一目して、1、2、3で引き抜いて中長を表引き上げ編みの中長にします。すると中長は表引き上げ編みでしていきます。でこれをまた1周ですね。で表引き上げ編みの中長をまた一周してきますね。3段目を編んできました。表引き上げ編みの中長の表引き上げ編みで終わりました。そしたら最初の編み始めの上のところに引き抜きますよね。これで3段目を筒状にねぐるぐる編んできたんですけど、4段目からねファスナーをつけるので4段目からはそのままぐるぐる編まないで、往復編みというんですか、それをやっていきたいと思います。でここで閉じてからここの模様をファスナーのねチャックをこうファスナーをこう開ける場所にしたいので、ここの部分をのけて他を往復編みで編みたいと思います。でここまで来たら鎖編みをどうすかな、裏返しにして隣の、先ほど中長の表引き上げ編みでしたので、裏返しになるので今度は表引き上げ編みじゃなくて裏引き上げ編みになるんですよね。で引き抜いて手前から向こうに針を入れて1回こう出しますね。引き抜いて鎖編みを2目、そしたらまた次は先ほどと同じようにこの模様を作っていきます。そしたら中長のずっと今まで表引き上げ編みだったのを今度は裏引き上げ編みを編みます。裏返しにした時は裏引き上げ編みですね。ここは一緒です。で裏引き上げ編みですね。17のこんな感じですね。
裏をこう編んでる時は裏引き上げ編み、表をこう編んでる時は表引き上げ編みで、ここのすくうところをね間違わないようにしていただくといいと思います。ちょっと一周していきますね。4段目をここから立ち上がってぐるーっと今してきたんですけど、ここの模様をね編まないで残しときます。そしたら今 裏にして編んできたので、今度は表にして編みますね。1、2、そしたらまた普通に表にした時は表引き上げ編み、先ほどは裏にしたので裏引き上げ編みですね。こんな感じで模様がね出てくるので、この模様も可愛いですよね。だから、4段目からはこう往復編みですかね、こう行ったり来たり、このここの模様をね残して、両脇の中長からずっと行ったり来たりして編みます。ある程度のね長さまでこう編んでいきたいと思うんですけど、ファスナーがこれが12センチなんですよね。だからそうですね、13センチくらいをこの編み方で編んで、そこからまた最初のぐるぐる筒状にまた編むんですけどね、なんか途中までこうある程度のね長さまで編んでいきたいと思います。4段目から21段目までファスナーをつけるところを開けて編んできました。今からこれをつないでまた何段かね編まないといけないんですけど、今からつなごうかなと思います。最後に中長の引き抜きで終わってますので、ここから鎖編みを3目してから閉じるんですよね。とこっちの端の中長のところで2目を鎖編みをしてますので、2目目ちょっとしづらいんですけど、2目目に針を入れて引き抜きます。でこれでねつながりましたので、ここからまたねぐるぐる何段か編みたいと思います。ただ1、2鎖編みを2回して、この中長の3目中長のところをいっぺんに引き抜いて、これはもうちょっと模様編み一緒ですね、ずっと。そしてもう表目ですので、全部中長の表引き上げ編みですね。これをねここの手前までこうぐるっと編んできますね。だいたい1周して最後の中長のところですね、これでつないだところの手前まで来ました。あとはこの模様、ここの模様をするだけなんですよね。鎖編み3目したので、ちょうど2目目真ん中の2目目に針を入れて、模様は同じです。引き抜いて鎖編みを1目して中長の未完成を3回して引き抜きます。引き抜いたら編み始めの2目目の鎖編みのところに
閉じますね。これでファスナー開きの部分ができた後つなげましたね。ここつないだところですね。これからあと何段かね、だいたい17センチぐらいを目安に編んでいきたいと思います。 1、2、 あとはもうすることは一緒ですね。同じ編み方ですからね。そしてあとはもうここも表引き上げ編みの中長の表引き上げ編みですね。こんな感じであと少し編んでいきたいと思います。ここのところですね輪にしてから3段編みました。これで測ったら18センチぐらいだったですかね。ちょうどここからだからちょうど18センチぐらいあるんですよね。まあそうですね、最初は17センチで言ってたんですけど18センチになったのでこれはこれでねいいと思います。あとはこっちと同じように輪を作ってね7段で輪を作ってこことつなぎ合わせてこのファスナーを取り付ける前に細編みをねこう回りこうしようかと思ってるんですよね。で細編みして輪を作ってつなぎ合わせてもう今回は縫わないで接着しようかなと思うんですよ。こんな感じでね、どうしようかな、接着したがいいのかな縫ったがいいかなここで悩むんですよね。どうしましょう、ちょっと後で考えたいと思います。今ですねファスナーをねつけるところを縁取りしてるんですよ。で今ちょっとファスナーを12センチのねファスナーをちょっと置いてみたんですよ。どんなですか。このくらいでいい感じですよね。今片方編んでもう一周ねこうあと半周こうするんですけど、このくらいでこれだったらいいかな。縁取りしてから最初に縁取りした後に最初にファスナーを つけて最後にここの円をちょっと編んでるんですよね。こんな感じで7段の円をしてここで閉じようかなと思ってるんですよね。最初閉じてからファスナーをつけたらしづらいのでボンドでやっぱり留めようかなと思います。一周してボンドで留めた後に乾いてからここを縫い付けようかなと思います。そうしますね。で今編んでるんですけどちょうど端っこの目がこの目の端っこが中長全部中長なんですよね。そこの中長を、3号針のかぎ針で2目ずつこうずっと編んでるんですよね。最初4号針で編んでたんですけど5号針で編んでたんですけどなんかちょっとこう大きくなった感じ編み目が。だからこう伸びちょっと伸びてるからねちょっと締めるために3号に変えました。で中長のところを2目ずつずっとこう編んでからちょうど上の3段ですね、ここから3段編んだところの
ちょうどこの角っこに1目細編みをして、ここのところは3目拾って細編みを、目を拾って3目細編みをしました。だからこの狭いところは3目ずつですね。あとはあの中長のところをね、2目ずつ目を拾って、で角は1目細編み、今3目、ここの狭いところ3目したので、ここの角は1目して、あとこの中長のところに細編みを2目ずつ入れたら、ちょうどなんかいい感じになったので、ここはもう2目ずつしてます。練習しますね。今ですね、片方だけあのこの裁縫上手であのこっちだけね今つけてるんですよ。きちっとつけばいいんですけどね。あと片方もねちょっとつけたいと思うんですけど、つけ方がねいまいちねいまいちこう、やっぱりファスナーのところが苦手ですね。目がいいですよね。たっぷりつけないと、なんかニットだから浮き上がった感じで、だいぶ裁縫上手も活用するからだいぶなくなってきましたね。でいいかな。縦にしてからこう見た方がいいですよね。ちゃんとねついてる、曲がってないかなとかね。あまりこうファスナー付けはねボンドではしたことないんですけど、いつも塗ってばっかりなんですけどね。なんか塗った後のね裏見たらこう手縫いで縫うじゃないですか。そしたら塗った感じがなんか、縫い目がね汚いから、なんかやっぱり隠すためにね縁取りしてから隠すんですけど、いつもそれがちょっと今回面倒かなと思って、今ボンドでねつけてるんですけど、こんな感じで
応ボンドでつけました。そしたら乾いたら、あとこの丸のね円を、こっちはね円編んでから編み上げたけど、編み上げたんですけど、こちらの方はねちょっと縫わないといけないなと思って、どういう風なねあの縫い、かぎ針でさっきちょっとしてみたんですけど、やっぱり針と糸でした方がいいかなと思ってね、ここが乾いてから仕上げようかなと思います。乾くまでちょっと時間を置きます。ボンドがだいぶくっついたので、あの編み上がったところですね、あの円とあの側面をね今縫い合わせてるんですよ。いろんな方法を試したんですけど、今ちょっとこの裏あの中表にしてこうすくい閉じしてから今留めてるんですよ。ちょっとまだ表の方がね見れないから、どんなになってるかちょっとわからないんですけど、とりあえずこの方法で閉じてますね。布だったらねミシンでたーって縫えるんですけど、なかなかね編み物はそういうわけいかないしね。うまくいくといいんですけど、何でもチャレンジですからね。4箇所ピンで打ってから止めてるんですけど、打ってるんですけどね、縫い目がね表に返した時にうまくいってればいいんですけど、こんな感じで最後まで縫っていきたいと思います。一応縫い合わせてこんな感じになりました。ちょっとね裏返しにしてたもんだから、またこう裁縫上手が端々がねちょっと取れた感じなんですよね。でまたもう一回こうきっちりつけて、きっちりのり付け、もう一回ねきっちりつけてから補強しようと思います。こんな感じで出来上がったんですけど、ですね、ちょうど18センチですね。円以外の長さですね。ちょっと外れかかってる。で、幅がちょうど10センチありますね。10センチあります。こんな感じで、パフェを使ってね、キラキラするパフェを使ってちょっと爽やかな春らしい感じでペンケースを作りました。こう入れ込むからね、入り口はちょっと狭いんですけど、大丈夫です。こんな感じでできました。裏の方をね表にしても柄的にはどっち使ってもこの柄だったらいいと思います。表目だったらここのね中長のこの線がこう表に浮き出た感じなんですけど、裏側はその中長の裏引き上げ編みだからあんまりこう目立たないですね。こんな感じ、このハート模様がね浮き出た感じ、裏はで表は中長の引き上げ編み、表引き上げ編みがちょっと目立つ感じですね、こう縦にね。
どちらの柄をね使ってもいいと思います。今回はパフェが一つと少しだったんですよね。下からこう編んで編んで、このグレーの辺でね糸がなくなったから上を足しました。あとこの 円ですね、円のとこもだからこの部分ですね足したのは1個半あれば十分編めると思います。でファスナーが12センチしっかりね、ちょっと私の手がちょっときついもんだから、5号針で編んでもちょっときちカチッとなった感じ、緩くはないです。編み目はねカチッとなった感じで編み上がりました。だから自分のね、長さもなんて言うんですか、大体の自分で決めて、高さも私は21段しましたけど、自分のね手の加減でまた段数も違ってくるので、その辺はね自分の手の硬さで長さも決められると、編む段もね決められるといいと思います。今回は爽やかなパフェを使ってペンケースを編みました。ちょっとまだ外れかかってます。ここが丸くねしたいんですけど、こんな感じですね。こんな感じです。なんかここがね継ぎ合わせたところがなんか不自然なんですけど、こっちはね円から編み上がったからそうでもそんなねおかしな感じでないんですけど、やっぱり後でこうつけた分がねちょっと違和感あるけど、まあ、これはこれでいいかな。こんな感じで丸いねペンケースが編みたかったので今回は丸にしました。かわいい、色がかわいいですよね。で今回は丸いペンケースを編んでみました。では今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回もまたよろしくお願いいたします。